はじめまして。私はウィンマイチュホンと申します。今、18歳です。ベトナムのダナンから来ました。私は食料品短期大学で調理技術を勉強しています。家族は4人います。私の趣味は旅行と音楽を聴くことです。私の長所は常に向上心を持って新しいことに挑戦する性格です。日本へ行く目的は日本語能力を高め、日本の調理技術、食文化を学ぶことです。将来的には日本料理のレストランで働き、経験を積みたいと思っています。そして長期的には日本料理の専門シェフになることを目指しています。どうぞよろしくお願いします。